犬は人間みたいに全身から汗をかかないって知ってますか？実は汗をかけるのは肉球だけ。だから夏は汗ではなくハーハーとパンディングして体温を下げているんです。でもこの方法だけでは限界があって、真夏は熱中症になりやすいんです。特に暑いアスファルトは人間より地面に近い犬にとって大敵。そのため次のような対策が必要になります。散歩は朝や夕方の涼しい時間帯にする。こまめに水分補給をさせる。室内ではエアコンや風通しを確保する。こうした工夫で愛犬も夏の危険から守ってあげましょう。他にも身近な雑学紹介してます。チャンネル登録ぜひお願いします。